うわやば。1個失敗。やっぱこの実家から持ってきたチャーシュー、ラーメンにめちゃくちゃ合います。そういえばこいつ、パスポート、無事受け取ってきました。この前福島に行った時に受け取ってきたんですけれども、なんでわざわざ福島で受け取ったかっていうと、地元の会津の方で、帰省した時に申請したんですけど、このパスポートの受け取りが平日しかできないんですよね。だいたいそういう行政機関とかって平日しかやってないじゃないですか。なので平日しかできないし、しかも地元なので、今仙台に住んでるから、なかなかね、その平日の昼間に地元にいることができないので、もちろん祝日とかもね、行政機関はやってないことが多いので、なのでね、どうやって受け取ろうかなと思ってたら、なんと福島駅の、西口の新幹線がある方に、コラッセ福島っていう施設があるんですけど、あそこのパスポート受け取りセンターだと、日曜日でも受け取れるっていうことになってたんですよ。なので、福島の方が近いから行けるし、日曜日はね、ほぼ確実に予定がないので、なんかわざわざこれ受け取りに行くだけっていうのも面白くないなと思ったので、ちょうど祖母宅に行く予定があったので、ついでに受け取ってきたっていう感じですね。さあもうこれで、海外に行けますよ。パスポート取ったのは人生で初めてですね。てか、海外にね、行ったことがないんで、一回も行ったことがないんで、初めてパスポートを取って、夏くらいに海外旅行行きたいなと思ってて、台湾に行こうと思ってます、台湾。台湾に行こうと、父親と行こうと思ってるんですけど、一緒に予定を立ててて、で、まだね、詳しい日程とかは決まってないんですけど、楽しみですね。さっきまでめっちゃ風が強かったんだけど、収まったかな。なんか本当に、朝はここのガラスがガタガタ言うぐらい風がひどくて、一日ひどかったんですよね。でも夕方に収まるらしいみたいなことらしくて、今4時くらいなんだけど、風吹いてはいるけど、若干収まってるかな。とりあえず、コーヒーです。ちょっとね、この GoPro でちょっとテストしたいことがあって、最近この GoPro がね、今自分の Vlog は GoPro と iPhone を併用して撮影してるんですけれども、編集してる時とか、やっぱり iPhone に比べると GoPro ってちょっと解像感低くて、一応 4K では撮っているんですけど、ちょっと、なんて言うんだろうな、ぼやけた感じというか、物の輪郭がはっきりしないというか、若干ね、解像度が足りない感じというか、ぼやけた感じがするんですよね。それで調べてみたら、ビデオの設定のところ、下の方にスクロールしていくとあるんですけれど、このプロチューンという項目に、シャープネスの設定があるんですよね。で、このシャープネスが、デフォルトだと、ローになってたんですよ。シャープネスがローになってるから、解像感が低くなってしまうと。これをね、ミディアムとかにするといいよって書いてあったので、ちょっとどんな感じに変わるか、検証というか、見てみたいんですよね。で、これハイにしてしまうと、なんかデジタル感が強くなっちゃって、不自然な映像になっちゃうみたいなことが書いてあったんですよ。だからミディアムの方がある程度の解像感得られて、かつ、自然な絵になるということで、ちょっと、このローとミディアムとハイでちょっと比べてみたいなと思います。はい。これが今、シャープネスローで撮っております。ちなみに、4K の 24fps でログ撮影してます。さあ、解像感どんな感じでしょうか。これがシャープネスをミディアムにした映像です。これが一番おすすめされている設定ですね。シャープネス、今ミディアムになってます。
はい。で、これがシャープネスをハイにしてみました。これがね、まあ、ハイにすることによってより解像感が出てきっぱりした映像になるんだったらいいんですけれども、シャープネスが高すぎて、ちょっとデジタル感というか、が出てしまってる映像ならば、ミディアムにしようかなと思うんですけれども、どんな感じでしょうか。このね、GoPro のめちゃくちゃちっちゃいディスプレイだと、正直全部一緒に見えるんですよね。だから、今から PC につないで、ちょっとどんな感じで、どんな感じの絵になってるかっていうのを確認してみたいと思います。まあ確かに、ローからミディアムにして、解像感は確実に上がった気がしますね。映像のきっぱり感っていうのが結構出たような感じがするんですけれども、やっぱりハイだと予想通り、ちょっとデジタル感というか、明らかに人工的な映像になっちゃって結構違和感があったので、とりあえずミディアムで、撮ってみようかなと思います。ミディアムがね、なんか一番自然に見てられる映像なんじゃないかなって思いますね。よし、風も若干止んだので、せっかくなんで、サイクリングにでも行ってこようかなと思います。で、これ、GoPro のハンドルマウント。これ純正のやつをこの前買って自転車に装着して、まだあんまりこれ使ってビデオは撮ってないんですけれども、これでよりこの自転車乗ってる時のタイムラプスがよく撮れると思うんで、ちょっと GoPro でタイムラプスを回しながら行こうと思います。30分ぐらい走りました。久々にこの45号線沿いをずっとサイクリングしてきて、今あそこに見えるのが、仙石線のなんだっけ、中野坂駅、アウトレットの三井アウトレットの近くですね。 GoPro の純正のアタッチメントが大体ついてるこのマウントね、これが使えるので、結構ね、自転車とかに GoPro 置いたまま離れるの怖いので、いちいち取り外すときにネジとか回すのめんどくさいんですけど、これであればもうこうやってガチャッとくっつけられるんでめちゃくちゃ便利。ちなみにもうなんか動画撮ってたらもう5分ぐらい経ってしまいましたが、 7.8 キロ、ほぼ8キロですね。8キロって結構自転車だと当たり前に走る距離ですけれども、最近ねあんまり自転車でサイクリングしてなくて、走ったりランニングが最近多かったので、8キロ進むって結構めちゃくちゃ長いなと思っちゃいますね。結構いつも走るときは最近だと5キロぐらい走って、長い時だと7、8キロ、10キロぐらい走るんですけれども、なので今ちょっと30分とかで7、8キロ進んでるって考えると、別に自転車だと大変でも何でもないんですけれども、やっぱりね、走るのと比べるとやっぱ乗り物は進むの早いなって、当たり前ですけど思いますね。夕飯はプルコギ。このね、玉ねぎで炒めただけのシンプルなやつが一番美味しいんですよね。これね、昔3、4年前に実家にいる時に使ってたデスクトップの PC に入れてたメモリーが足りなくて、メモリ増設しようと思って買ったメモリーなんですけれども、もうこれ DDR3 なんですよね。もうね、今一番多く使われてるのは DDR4 で、DDR5 も出てきて、今もう普及してきてるので、もう DDR3 ってもう絶滅寸前というかほぼ絶滅してて、マイクロ USB みたいな感じの立ち位置なんですけれども、こいつどうしようかと思ってたけど、なんとかメルカリで売れたので、
良かったです。まあ3分の2くらいの価格で売れたかなっていう感じなんですけれども。実はね、こいつ、昔使ってた Windows の PC、HP の PC なんですけれども、なんかもう中古でね、すごい安く買ったやつなんですけれども、これも、このまま、そのままそっくり売るんじゃなくて、この中ね、なんか、いろいろばらせるところはばらして、単品で売ろうかなと思います。このままだと結構でかくて重いんで配送とかも大変だし、なんかね単体の方が売れやすいんですよね。なのでばらしてね、そこの CPU とか外したりとか、 CPU、マザーボード、あとこのクーラーとかも外せるかな。うん。あとハードディスクは売れんのかな。そもそも動作するかわかんないから、ジャンク品。でも、あんまりね、低い値段で売るとね、あんまり利益入んないんですよね、メルカリは。送料とか手数料で取られて、数百円とかだと、あんま利益入ってこないし、梱包したり発送したりっていう手間があったりするので、ちょっとね、あんまり、価値がなさそうなものは売れないんですけれども、電源とかも、なんとか外して売れそうな感じがするんですけれども、これ、もうね、OS 起動しなくて動作の確認、しようがないので、もうほとんどのものジャンク品として売るしかないんですよね。動作未確認って言って。なのでそれはあるのであんまりお金にはならないかもしれないですけど、うちに置いといてもしょうがないので売ろうと思いますね。それでもね、メルカリの方が手間はかかりますが、リサイクルショップとかに出すよりは儲かるんじゃないかなって思うので。ちなみにこれ CPU はインテルの Core i5 が入ってましたね。第何世代のやつかとかはわかんないですけど、おそらく10年ぐらい前のやつだと思うんですけれども、Core i5 でメモリが8ギガぐらいから入ってました。もうこれ背面とか見ていただければわかると思うんですけど、端子、なんと HDMI がないというね。ディスプレイポートがかろうじて1ポートだけあるんですけれども、このアナログの DVI ポートとか、あとこれマウスとかキーボードの端子、これあれですよね。めちゃくちゃ、なんていう端子かわかんないけど、今もう使われてませんよね、この丸いの。なんか実家にあった Windows 98とかの PC で見たような端子ですけど、今基本的にマウスとかキーボードは USB とか Bluetooth になってるんですが、これはね、すごい昔の端子ですよね。それこそ Windows XP とかの時代の、あれだと思うんですけれども、これね、一応 Windows の8が入ってたんですよ。8っていつだろう。今調べてみたら2012年って書いてありましたね。Windows 8が2012年に、リリースされたみたいです。なのでこの PC は2012年以降のものだと思うんですけど、なので時代は2012年から止まってるっていうことです。ちなみに調べてみましたが CPU、2012年時点での、インテル Core i5 はなんと第3世代らしいです。今現行が14世代とかなのでもう本当にCore i シリーズ出始めみたいな感じで、そんな感じのものだったんですけども、そこそこ使えてたんですよね。使ってた時も。ディスプレイも 1440p、が出て、動画編集とかはね、さすがに重かったんですが、できないレベルではなかったんですよね。なのでそこそこ使い物にはなるかなっていう感じのものだったんですよね。